さあ、日向さん、はい、ドライバーはいかがですか？そうですね、距離が出なくて、はい、ちょっと悩んでるんですけど。あ、なるほど、はい、実は女性ゴルファーの方って距離が出なくて悩んでる方って非常に多くいらっしゃいます。ですので今日はこの飛距離をアップさせる方法をご紹介していきたいと思います、はい、では早速練習していきましょう。まずじゃあアドレスを構えていただいていいですか？じゃあまず最初は両手でいつも通りの素振りしてみましょうか。でこのトップのポジションからダウンスイングをスタートさせていった後、右上半身に力が入りすぎてしまうとインパクト前に右腕が伸びてしまいます。で右腕が伸びてしまうことによってインパクトでクラブのヘッドがボールに当たる前に最大のヘッドスピードを迎えてフォロースルーで体よりもターゲット方向側への力が弱くなってしまいます。でそうしてしまうとフォロースルーで左肘が曲がってしまって自然とフォロースルーが小さくなってしまいます。で今からやっていくドリルはトップのポジションは今まで通りでダウンスイングをスタートさせ、この後右上半身に左上半身が束縛されずに左上半身を解放させるドリルになります。インパクト直前から右腕を離します。でそうすると左腕1本になります。でこの左腕1本だけでフォロースルーをしてできるだけ強く大きな力でターゲット方向に振り抜いてください。でこの思いっきり振るときに素振りをして体の正面よりも体の左側でビュッという音が鳴ればインパクトからフォロースルーにかけて正しく加速できているということになります。あ、いいですね。そうすると自然とフィニッシュも大きくなります。で自然と今見ていただいた通りフォロースルーで左腕もまっすぐになります。今のドリルを行った後左腕手動でスイングするようになるとヘッドスピードがアップすることによって腰が浮きやすくなってトップが出やすくなりますので、トップのポジションから左腕手動でスイングしようとしても腰が浮かないように意識してください。さあ日向さん、この飛距離をアップさせたいと希望されている方は非常に多くいらっしゃいますので、次回からも飛距離をアップさせるドリルを多くご紹介していきたいと思います。次回からも頑張っていきましょう。よろしくお願いします。よろしくお願いします。